にちは。こんにちは。応援団ラムチアリーディングの角谷さんです。今日、香川戦、野球が行われますけども、どうですか、どういうことをこう期待しながら見てもさせたので。応援することはできないんですけど、自分たちは団長が演じるっていうの目標に今回掲げてるので、この中で絶対勝ってもらえるように演じてます。まあね、今シーズンもちょっとね、野球ゴールデン、春リーグが中止になったりして、で秋も開催されてるけども、いつも通りメインができないというところで、もう何試合かね、今リーグ戦見られたと思うんですけども、ちょっといつも違うんじゃないですか、どういう心境ですか、試合見て。試合中はすごいなんかもどかしいというか、すごい応援して、ここで打ってほしいなと思った時とかに、すごい応援したいなと思うんですけど、それを最後に一回留めて、心の中はすごい燃えてるんですけど、すごくもやもやしてやっぱこう座ってみると、実際こうね、チアリーグを応援しながら見るとやっぱ全然違いますか？はい、チア踊ってる時にはなんか見れなかったところとか、中の声とかが聞こえるのはすごい新鮮で、なんかこう新しいところが見つけれたなっていうのは、新しいこの環境になって気づけた部分もありました。で今日はね、甲子園で、カンカン戦というところなんですけども、どういうことにこう、一番楽しみにしてますか？やっぱりカンカン戦っていうのは、普通のところ、普通の試合とは違うと思うので、応援はできないんですけど、カンカン戦っていう気持ちを、いつもとは違う気持ちで、より一層気合い入れてきてます。で、まあ、コロナウイルスの影響で練習もできなくて、でチアリーディングの大会は1月でしたっけ、来年の、はい、まあ、あります、ある予定ですけども、まあ、今回こういう形で、まあ、野球を見たりして、実際今度の、大会に向けてどういう風に活かしていきたいとか、その辺の最後気持ちを聞かせてください。ここで頑張っている野球部の皆さんの姿を見て、さらに自分たちも刺激されたし、こんなに頑張っている分応援する気持ちもさらに芽生えたので、ここで学んだことを生かして応援する気持ちっていうのはチアリーディングには絶対必要だと思うので、ここで感じた気持ちを後輩にも伝えて、試合にも自分たちの試合にも臨めたらいいなというふうに思います。全員での応援はできませんが、熱き思いは変わりません。関西大学応援団は心からエールを送り続けます。今年もこの甲子園の舞台で必ず勝利をつかみ取りましょう。絶対勝つぞ、頑張れ。同期の高野であったり、
吉川であったりが、まあ、全力でプレーしている姿を見て、まあ、自分にとっても最後の甲子園ということで、まあ、応援はできていないんですけども手拍子で全力でエールを届けたと思っております。で、まあ、ちょっとお話にもありましたけども、はい、こう本来ならば、はい、甲子園で、はい、まあ、応援というか、はい、まあ、する予定だったんですけども、はい、まあ、コロナウイルスの影響でいませんでした、はい、で座って見ている中でやっぱりいつもとこう違ったと思うんですね、心境。あ、そうですね、はい、どうですか、そのあたりちょっと聞かせてください。そうですね、やはり応援ができなくて、まあ、悔しいという気持ちももちろんあります。でもそんな中で今までできていた応援というものは当たり前ではないということを、身に染みて感じました。それと、あとやはり応援は形が違うだけで手拍子であってもその場にいれば応援できますし、逆に言えば中継を見てテレビの前とか画面の前にいる人でも応援というのは気持ちを届けることはできるのではないかと感じました。なるほど、はい。まあ、実際こう基本的に座って、まあ、手拍子というか拍手で応援されてましたけども、はい、どんな心境でした、その時って。そうですね、まあ、観客ではないんですけども、まあ、熱狂的な、寛大ファンみたいな気持ちで自分は取り組んでました。なるほど、はい。まあ、甲子園にこう来てね、はい、自分が実際こうやってるようなこうイメージもこう湧いてきたのかなと思うんですけど、はい、どうでした、そのあたりっていうのは。そうですね、5回の裏の終わった後にグラウンド整備時に、うん、昨年の動画を集めたムービーを流したんですけど、うん、その動画を見た時にやはり、自分の実際の後ろを見て、誰もいない球場を見ると少し寂しいなと感じました。なるほど、はい。あのね、流れたところも素晴らしかったんですけども、はい、これはもういつ頃作って誰がどう作ったとかちょっと教えてもらっていいですか。そうですね、まあ、昨年からちょっと応援の担当をしている者がおりまして、うん、まあ、私含めて吹奏楽部と、まあ、バトンチアリーター部にも1名ずついるんですけども、その人たちと一緒に共同で作りました。あ、これじゃあ いつぐらいにでどれぐらいかかりました。そうですね、1週間前ぐらいに繰り出して、まあ、3日ぐらいでできました。あ、はい、じゃあ、 まあその動画にこう込めた思いみたいなのもなんかあるのかなと思うんですけど、どうですか。そうですね、やっぱりその甲子園の映像をメインに作らさせていただいて、うん、で、まあ、やはり、まあ、見ている人に、まあ、応援はリアルには届けれないんですけども、ムービーでは届けれるようにという気持ちを込めて作りました。本当にコロナウイルスの影響で本当にこうなかなか応援する場がないということで、本当にこうなんで自分たちの時に自分たちが上の時になるんだっていう気持ちはあったと思うんですけども、はい、どうですか、そのあたりのこう気持ちといいますか。そうですね、やはり何度かあのコロナのせいでなんで自分たちがって、まあ、おっしゃったようになったんですけども、うん、まあ、逆にこれはいい経験かなと思いまして、うん、まあ、98代なんですけども、98年続いてきた中で、まあ、僕たちしか経験できていないことなので、この時に自分たちがどう感じたかというのを後輩に伝えて、応援できるのは当たり前ではないということをしっかりと伝えていきたいと思います。なるほど、わかりました、はい。でまあ、応援団、リーダー部としては、はい、この放送した団祭が どうなるかわからないけども、はい、まあ、一応予定というか、はい、まあ、やりたいなというところもお持ちだと思うんですけども、はい、まあ、最後それに向けての意気込みといいますか、はい、聞かせてください。1年間、まあ、自分たちは大きな活動はできておりませんが、まあ、そこに向けて必死に頑張って、まあ、できる限りの範囲で全力で皆さんに、熱い気持ちを届けれたらなと思ってます。よろしくお願いします。はい、吹奏楽部の、水谷さんに来ていただきました。どうした、もう今日カンカン戦、まあ、残念ながら敗れましたけども、まあ、スタンドで、見てたと思いますけども、まあ、どうでした。そうですね、敗れてしまったことはすごく悲しかったんですけど、やっぱり野球部の方々が全力で試合をしている姿を見て、自分もすごい力を持って元気になりました。なるほど。で本来ならばね、甲子園球場で、吹奏楽の応援楽器が流れると、まあ、そういったことが、まあ、あるのかなと思ったんですけども、今日残念ながら吹奏楽できませんでしたけども、どうですか、そういう本当ならば吹奏楽聴きたかったのにっていうところで、どんな思いですか。私自身もすごく演奏がしたいなって思ってたんですけど、このコロナで演奏ができないとなって、すごく悲しくて、なんでしょう、うん、そうですね、国会が終わった後に映像が流れたと思うんですけど、あの映像がすごくやっぱりやりたい。
子園に響く姿というのは非常にファンとしても多くの人が見たかったかなと思うんですけど、どうですか、そういうのができなかったって辛いですか。ありがとうございました。